なんでいるんですか。有給ですか。寒くて寒くて。今下行ってました。岩床さんやったんですか。いや誰かいるしやめとこう思って。ああ、もう誰もいないですよ。もう風が強い。もうやめるんです。いや、向こう行こうかなと思って。あ、迎えに。はい、風裏に。あ、なんや岩床さんやったら僕行ったらよかったね。いや誰かいるわと思って。